美しい青空が広がる阪神レース場。ターフも絶好の両馬場になりました。注目の待機シャトル4枠8番での出走。威風堂々とスタートを待つのはこの馬娘、メジロドーベル。各馬娘ゲートに入って体勢整いました。スタートです。各馬娘揃って綺麗なスタートを切りました。誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。先行争いは2番待機シャトル、6番期待通りの結果を出せるか、1番人気待機シャトル。さあ花に立ったのは2番、このままリードすることができるか。続いて15番、2番と15番、序盤からやり合っています。いいライバル関係になりそうですね。2番快調に飛ばして行きます。2番先頭に立ちました。続きました15番、3番手には10番、内の方から待機シャトル。17番追走、1馬身差6番、外から14番、1馬身離れてメジロドーベ、1馬身差スイープ投手、その内並んで動くか、外目をついて9番、それを見るように13番、少し離れて4番、第4コーナーカーブ。馬娘たちがどう動くか目が離せません。この直線で勝負が決まるぞ。待機シャトル前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。待機シャトル2番手につけ様子を見守る。中段が1つにまとまって混戦状態です。前に抜け出すのは容易じゃなさそうです。待機シャトルここで抜け出した。さあ内から前方を伺うのは2番待機シャトル、このまま押し切れるか。さあこれから坂、2側の舞台はこれから坂が。待機シャトル突き放せ。待機シャトルリードは5馬身残り200。待機シャトル足色は衰えない。スイープ投手追いすがる。前方は依然待機シャトル速い速い。待機シャトルこれは完璧な勝利です。他の追随をまるで許さなかったぞ。待機シャトル勝利を飾った。2着スイープ投手、3着に入ったのは2番